めっちゃ可愛くないこの衣装。はい、どうも皆さんこんにちは、こんばんは、デオと申します。さあ今回もベヨネッタ3続きの方やっていきましょう。前回チュートリアルがちょうど終わったんで、まあ今回はねちょっと裏ステージ的なものを潰していこうかなと思うんですけど、まずはねこれですよ。あの前にロランの店で買った古びた絵本ね、あれ鍵が3つかかってて開かなかったんですけど、鍵をちょっと集めてきてね開くようになりました。てなわけで今回この絵本からやっていきましょう。なんかあるみたいですね。こんなメニューが出るんですよね。しばらく戻ってこられなくなるかもしれません。それでも本開きますか。しばらく戻ってこれなくなるって何よ。まあ本開くわ。書いてないじゃん。不良品がこれ裏面やな、多分裏ボス出てくんちゃうん。え？ゲーム変わったし、このセレッサかわよ。これセレッサやんな。別のゲームになりましたけど。めっちゃ可愛いやん、このセレッサ。これ何？戦いとかあったりすんの？なんかめっちゃタッチ変わった。こういうゲーム俺結構好きやねんな、でも。セレッサは、これから自分がすることを考えて、少し怖くなりました。何をするんですか？でも、湧き上がる好奇心が、彼女の背中をグッと押します。何をしちゃうんですか。初対何魔獣と契約するみたいな感じなんかな。これもしかしてマダムとの出会いみたいな感じか。これ戦いがありそうな雰囲気してるけど大丈夫。まだ戦われへんやろこのセレッサ。マジでどこまで遊び心いっぱいなんこのゲーム。ギッチギチに詰まってるからな遊び心が。これ誰の声？声優さん。沢城さんかな？一作目のセレッサはね、沢城みゆきさんが声やってたから、あの、ビオラと同じ声優さんですね。この世界観めっちゃいいじゃん。セレッサは恐る恐る、森の中を進んでいきます。恐る恐るでもないけどね。これ絶対マダムの森な気するわ。マダムバタフライの。誰かいるの？これ多分沢城さんや。何これ？ちょっと待って、これなんかあるな、さては。いや、これ調合素材やな、ただの。でもさ、これ、あんな隠し方しててさ、調合アイテムあるだけなわけ絶対ないって。さっきの影は、きっとウサギよ。お化けなんかいるわけないもん。ね、ジェシャ。お化けなんかいるわけねえよ、この世界に。そんな非科学的なものがいるわけないからね、この世界に。いや、これなんもねえわけねえんだ、絶対に。探せ。探せ。この世の全てをそこに置いてきた。あら？これは。ほ？魔力使えるんすか？あ、使えるんや。このダンスかわいいな。倒してウィッチパルス。あ、この光に合わせろってこと？こうか。育て。おい。光に合わせて入力するんや、スティックを。面白え。あ、これ順番か。こうや。そういうことか。これ全部やってったらなんかええことある？ここの奥まだありそうやけど。これなんのゲーム？これなんていうゲームこれ。テレデレンってこれなんだ？あ！なんかあれ！戻ってきてよかったー。これなんすか？開ける。いちいち可愛いな。オープンシスターアミ？ワオ！やったなにこれ？何度説明もなかったけど今のなんだ？これ絶対でも隠しの中の隠しやろ。普通にステージクリアするだけではもらえない何かやと思う。セレッサまず何しにここに来たん？うわ、めっちゃ可愛い。魔女の家や。まあ、セレッサ魔女やけどな。いや、まだでもなんかあるかもしれんの、これ。ここのさ、木の根で塞がってるとことか絶対なんかあるやろ。ああ！戦闘あんの？続く？え、これ読み直すたんびにみたいな。アバロンの森に来てほしい。強い魔女よ。私の顔を見せ。続きそう。助けられないの。ジャンヌ？これもしかして DLC みたいな。不穏な気配を。ジャンヌや、ジャンヌ。気をつけろ。
もしかしてこれ DLC か？続きは戻ってきたスーパーミラーゼロ。コスチュームやったんか。スーパーミラーゼロ100円や。さっきのセレッサの可愛い服じゃなんやろな、これ。それを姉さんが着ちゃうのか。じゃあせっかくやからここを入って着てみるか。チャプター14、最終チャプターの残滓がなんか勝手に解放されてるんで、行きましょうか。どのキャラでも遊べるんや。じゃあベオさんで。で、これ前回ゲットしたあの最終チャプタークリアでゲットした時ね。はい。ニューヨークマンハッタン。これクラーケンじゃね？コスチューム、これ？あのセレッサや！めっちゃ可愛くない？この衣装。歴代衣装の中でこれ一番いいかも。今までのベヨネッタってさ、セクシー系とかネタ系ばっかりで、こういう可愛い系の衣装ってなかったよな。色チェンジはなさげやな。これは隠しやわ。オッケー、やろうか。絶対クラーケンな。ですよね。ガチクラーケン、これ。でもこいつね、結構射程あるから、普通に殴れますわ。これ強いの？そんな強くないやろ、クラーケンなんか今時。今時クラーケンなんてね、第二ゲーターとかあんのかな。これクラーケンの武器ゲットできんじゃね、クリアしたら。もう急に下が来んな、お前。これさ、魔獣召喚長押しじゃなくて、一回押したら、ずっと出れるようにできないの？設定で。いや、ラボラスの武器めっちゃええな。大体届くやん、この距離でも。終わったくね？あ、終わったわ。プラチナ、プラチナ、プラチーナ。さあ、武器出せ、武器。レコードもゲッチュ。レコードだけか？それだけなんよ。でれーん、プラチナ。あ、ほら、来たぞ。クラーケンと、カシオペイア。本編の最後で戦ったベオ姉さんが使ってたやつやな。あ、しかも、俺すべてのチャレンジ達成してるやん。やったぜ。ということで、隠しコスチュームと隠し武器がね、まあゲットできましたね。まああと動画でやりたいことといえば、あれか、裏ボスぐらいか。だから相当きついと思うからね。まあちょっと出すのだいぶ先になると思います。というわけで、とりあえず今回ここまで。今回は最後までご覧いただいた皆さんどうもありがとうございました。てなわけで、See you next time, バイバイ。次回、また別のゲームでお会いしましょう。てなわけで、また遊びに来てな。ほな。